リップアジアンカンフージェネレーション。どうもアジアンカンフージェネレーションです。どうも、我々ですね、本日、はい、とある場所に。どこですか、はい、こちらなんと横浜の鶴見というところにある東洋加瀬さんの工場にやってきました。イエー、何の工場なんですか山田さん、これは。はい、こういったですね、アナログレコード盤を作っている工場なんですね。もう社会見学的なねことってあんまり大人になるとできませんよ ね、 そうですね。ワクワクしてます。全然ワクワクしてなさそうな。ワクワクしてるよ。大丈夫ですか。すげえワクワクしてる。はい、ここ今日気合入ってます。はい、あの一応ね、私服でしょ。主役です。私服、私服です。主役とか言ってないよ。主役とか言ってない。主役でしょ。なぜ我々がこの工場に来てるのかと言いますと、6月23日にアジカン6枚目のアルバムがリリースになります。はい、アルバムのタイトルを後藤さんの口から、はい、発表していただきたいと思います。はい、マジックディスクです。マジックディスクでございます。はい、とかけまして、はい、とかけましてアジカン特別企画、マジックディスクのディスクを作ろう。アルバムタイトルにちなんでマジックディスクのレコードをここで作ってもらって、はい、その過程を、見学しちゃおうと、そういう企画でございます。それでは行ってみましょう。行きましょう。はい、この日アジカンメンバーがお邪魔したのは、日本ひいてはアジアで唯一アナログレコードのプレス工場を持つ東洋化成さん。アジカンのニューアルバムからタイトル曲のマジックディスクとさよならロストジェネレーションの2曲が入った7インチのレコードを作ってもらいます。レコードができるまでには大きく分けて4つの工程があります。まずは1つ目、カッティングと呼ばれる作業を見てみましょう。ここからはですね、はいはい、東洋化成の西谷俊介さんにいろいろと、はい、教えていただきたいと思います。よろしくお願いします。お願いします。この部屋はですね、何をする部屋なんでしょう。まず一番最初にお客様からいただいたマスターの音源を、調整して、実際にこちらのマシンの方で、ディスクの方に、溝を刻むといった作業をする部屋になります。でかい。昔はあのレコードの音源、あのこういった形のテープレコーダー、はい、これであのマスターテープをテープデッキを駆動させてレコードを作るというのが最初だったんですけども、うん、今大体メインになりますのがこちらの CDR になりますね。僕らの音源なんかはもう、はい、マスタリングした完成版を CD から取り込むってことですね。そうですね、はい、どっちがいいんですか。例えば僕あの、はい、あのCD 用にこのマスタリングされたものもあるし、はいはい、僕らはマスターテープで作ってるんですけど、無理がないのはアナログのテープでカッティングする方が無理はないと思うんですけども、実際にあのこちらのアナログテープとその CD でその音の範囲の容量だったりその、うん、得意とする音の範囲というのが若干違いますので、はいはい、またお客さんの好みの問題も、はい、ありますね。はい、一通り説明を受けたところで実際のカッティング作業へ。まずはレコード化するために音を調整します。これはまたこれなんですか。これはですね、17センチ、25センチ、30センチという、はい、はい、そうです。エコーとしたらエコーあるんですか。そういうわけじゃなくて、ターンテーブルを回すモーターと、もう一つあのこのカッティングのアームを回すモーターがついてるんですけど、はい、このエコーの機能を使うと一瞬だけこれが早回りするんですね。そうしますとあの溝がこう少し幅が空いて、はい、曲間をつける時となどあの曲と曲の間にスペースありますよね、はい、空いた場合とかはあのそっちのエコーという機能で少し溝を広げてあげる。なんであのレコード盤にこう刻んである曲間のブランクというのは全て手動で、ああそうなんですか、やってるんですよ。EQ は調整とかちょっと したりはしてるんですか、ね、そうですね、まあほとんどはしないんですけども、はい、例えば、12インチの外側だとあの広域が再現されやすいといった特性だったりあるんですけども、あそうなん、ね、これがこう今度レコードの内側になってくるとあの入る情報というのがスペースが狭くなってきますので、あの実際にちょっと肺がこもって聞こえるっていう状況とかが あったりするんですね。あ、内側の方が肺がこもる。そうですね、あ外側の方が、はい、
高い音が良くなるんですね。そうですね。へえ、それ面白いな。内側だけ例えばちょっとあの高い方の音つあの上げてったりするってことですね。っていうこともやりますね。それはここで耳で聞きながらってことですよね。そうですね。あ、それはすごいですね。面白いですね。アジアンカンフージェネレーション、マジックディスク、マジックディスク。先日1000通を超える応募の中から15組30名を招いてマジックディスク特別選考視聴会が行われました。そして視聴会の後にはアジカンメンバーによるトークショーが開催されました。実際今回のアルバムね、どういう気持ちを込めて作ったアルバムなのか。このバンドのメンバーではあるんですけど、一人のミュージシャンとしてソロをやるって意味じゃなく、こう独り立ちしなきゃいけない。この3人とこうちゃんと張り合ってね、ここがソングライダーとしていいものになっていく、まあ、まずスタートでした、はい、前作のサーフ文学鎌倉というのが、はい、コンセプトがはっきりした中でやってたんで、はい、個人的にはそのワールドワールドワールドの次の作品というこう意識が強くて、まあ、どういう一歩を踏み出していくんだろうっていうようなワクワク感もありっていう感じでしたね、ワクワクしただけか。まずはね、まず最初だから。本当にこの4人だけでアルバムを作るっていう作業は前作前々作ぐらいで結構達成感があったので、うん、もうちょっとこう柔軟に、こう一曲一曲に本当にどれだけ良くなっていくかみたいな、そういうところでそういう意気込みでしたね、僕いつも、結構ドラムに関しては目立ち下がり屋で、今あれやりたいこれやりたいってあるんですけど、なくてもだよあれ。今回はなるべく後藤がいいと思うようにしたいなと。自分のちょっとエゴを強く出すの、ちょっと抑えて。結構抑えた。はい、結構抑えたと思います。でも楽しかったですよ。後藤がいいって言った時、今日嬉しくて。はい。はい、僕あの長島修行的な言語でダメ出しますから、ね。なんか感覚的なんですよ、否定の仕方が。だから多分結構苦労したと思いますよ。なんで違うか具体的に説明できないけど違うってことだけ分かってる。僕がじゃあちょっとこうしてみてっつってやらせたことがさらに良くなかったりして、こいつ怒ったりとかの気がしない。アホかっつって。でもお前がやれっつったんだろうみたいな喧嘩になるんですけど、まあ、なんかそういうことを繰り返していくうちに、だんだ ん, なんか意思疎通もできるようになってきて、はい、まあ、今となってはいい思い出。いいパートナーです。何それ。今まで割とセッションで、ね、あの曲をこう固めていったというかね、はい、でも大きくその今までと違うのはゴッチがそのデモをね、そうですね、作ってそこからこう形にしていったっていうのは、セッションすっげえ大変なんですよ。ずっと胸ぐらつかみ合ったまま6時間ぐらいスタジオにいるような感じなんで、セッション中って、で良くない時とかね、あるわけですよ、うまくいかないときとか、ヤマちゃんが、って言うんですよ、ずっと。何数入ったかもう数えきれないぐらい入った。そういうのから解放されたのはね、結構ね、今回のアルバムがみずみずしいところは、3回ぐらいしか聴いてないと思うんですよ、今回は。それでも、はいはいはい、4回しかやってないんですよ。人でセッションするときの良さもあるんですけど、みんながいいと思ったもんが正解になってくるんですけど、そこまで行くのすごい時間かかるんですよ。例えば、こちら3人はもうこれってなってるのに、北君だけいやーってなってるのか、でそれを待たなきゃいけなかったり、あるいは形を変えなきゃいけなかったりするんだけど、でもそうしていくとね、だんだんね、だいたい4人でやってんだから、だいたい的の真ん中ってもうこの辺って分かってきちゃうじゃないですか、やってると、ワールドワールドワールドで、ある程度そこを射抜いた感じが、4人でやったらここみたいな、もうこれやってても山ちゃんがスッて言うだけだしみたいな。もうだからやっぱ他もやりたいことがあるし、一人でやってもがっつり曲作って、今みんなやりたくないってなきゃやんなきゃいいし、やりたいって言えばやればいいしっていう 気持ちでね、曲書いてたんですけど家で、はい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 。
ビップアジアンカンフージェネレーション。アジアンカンフージェネレーションニューシングル迷子犬と雨のビート。